村のりひろ。なんといっても中村といえば、いつでも 120% のフルスイング。バットに当たればホームラン。手の巻きでできたのがその名もフルスイング弁当。中身もぎっしりフルスイング、極太エビフライ。3人分ですよこれ。一人では無理ですよ絶対。子供3人は無理でしょう。さあ、そんなミスターフルスイング狙うは全打席ホームラン。ところが全くバットに当たらない。ファンの願いは強弾炸裂。しかしついに当たった。打球は伸びて伸びてホームラン。こちら小さな名手オリックス大島、この時だってちょっと油断したら、あれ、あれ、どこいた。小学生も完全に同化。なんたってパリーグ1ミニマム。その小さな体に秘めたガッツ、大島打った。打球は右中間が真っ二つ、強打コース。それを見た大島、チョコバカとさらに加速、三塁打だと。無情の恥ずかしい、恥ずかしすぎる。大島照れ隠しの苦笑い。でもこの時後ろで笑ってる。ランナージャイアンツの切り込み隊長西俊彦さん。ピッチャー投げた、西走ったと、ヘラヘラ。心変わって福岡ドーム、打った、ファウルだ。打球はスタンドへと、サラリーマンボールはゲット、やったーと、後ろでおじさんお見事と、サラリーマン大喜びと、隣の課長が俺にも触らせろ。あれ、サラリーマンからボールを奪うと、そのまま自分のポケットへ。江藤選手豪快な一発、巨人ベンチ総出のお出迎えと。あれ、今のは踊ってる。この人ジャイアンツ武浪コーチ。そんな竹上コーチの若い頃、ヤクルトの主力選手として活躍。その血の気の多さから喧嘩指導の異名を取りました。その喧嘩指導も今年で59歳、めっきり疲れてると。そこへ木村投手が帰ってきてチームメイトとハイタッチ。それを見ていた竹上コーチも手を差し出した。木村は言ってしまった。寂しいな、このバイオリン。その右手で顎なんか抱えちゃったりして、じっと木村を見る。いいさ、木枯らしがしみる。おいらは寂しんぼう。俺の玉。毎年何かやってくれる男、後藤。消えた。一体何人が、一度打ったボールをもう一回ヒット、二度打ち。100年に一度の珍プレー、しかもジャストミート。どこへ行ったの俺の球。この抜けた顔。ピッチャーご存知、毎度の岩本。投げた、
しかし今見た中に21世紀までにほら語り継がれたいチームプレーの忘れてません、なんだっけ MVU、モーストバリアブル勇者、それがもしかしたら今なら候補があって、岩本選手のヘディングも面白いですね。そう悩んだなったんですよ、悩んだなったんです、はい、気持ちよく芯食ったんですかね、こっちのおでこ浮いてる